奥ね。はい、収まった収まった。ただいま地震が発生しております。皆様、周りから落下物が落ちてくるかもしれません。安全な場所へ。いや、動かない方がいいかも。こっち行った方がいいよ。従業員は広いところがいいよ。広いところがいい。だって何もないところがいいじゃない。屋外安全な場所への避難誘導をお願いします。繰り返しお知らせします。ただいま大きな地震が発生いたしました。周りから落下物が落ちてくるかも。